うちの娘が君のことを気に入ってしまってね。娘と付き合うのはどうだい？無論結婚前提として。営業担当の俺は大手取引先の部長から愛娘との求婚をせがまれた。これはれっきとしたビジネスだよ。うちの会社とこれからもいい関係を築くためにも、君が一肌脱ぐべき時なんじゃないかい？断るなら、御社との取引は中止するぞ。脅しをかけてくる部長を前に、俺は仕方なく口を開いた。わかりました。では今後、取引は中止することにしましょう。はあ？平社員のお前が何言ってるのか分かってるのか？怒り狂う部長に俺がある事実を告げると、部長はみるみるうちに青ざめていったのだった。俺の名前は富岡洋二。この化粧品会社メゾンで営業をやっている。30代から40代をターゲットとするこの会社で、俺は自社製品の営業をする傍ら、他企業とのコラボ商品のリリースを進めていた。富岡さん、今度リリースするドリンクのポスター、デザイナーから上がってきました。ああ、ありがとう。確認するよ。今取り組んでいるのは今期の新商品。夏にぴったりなレモン風味の美容ドリンクで、ビタミン群をはじめとして豊富な栄養素が含まれている。ポスターには体も心もきれいにのキャッチコピーとともに有名な舞台女優が笑っている。商品を持って自信にあふれた表情で微笑む彼女は新商品のコンセプトにぴったりだ。この女優さんって本当に綺麗な方ですよね。ああ、なんというかいい年の取り方をしているよな。商品のコンセプトにぴったりだよ。富岡さんがデスクに付箋まみれの芸能雑誌を並べてた時は驚きましたよ。普段テレビとか見られない方かと思っていたので。部下の話に俺は苦笑した。今回彼女をキャスティングするにあたり、普段テレビに疎い俺は芸能雑誌を片っ端から調べた。若い女性から年代の方まで候補を集め、ふと演劇の雑誌をめくっていた時に偶然彼女のインタビュー記事を見つけたのだ。普段舞台で派手な印象の彼女がナチュラルメイクでドリンクを楽しむ姿はきっとターゲットの心にも届くだろう。まあ俺はこういうことからしかできないからさ。部下と話していると回線がかかってきた。相手は新商品を開発したオフィシャルパートナーである取引先の担当、川上さんだった。富岡さん、お世話になっております。川上です。ドリンクに含まれる栄養素の監修は川上さんの会社が全面的に行った。これにより体にいいだけでなく気軽に美味しく飲めるものになったのだ。特に川上さんとは年齢も近く、この案件を通じてとても気の合う間柄になった。ああ、川上さん、お世話になっております。ポスターチェックしていただけましたか？はい、もちろんです。女優さんもデザインもぴったりですね。こちらの開発チームも大変喜んでおります。電話口での嬉しそうな声に、俺は胸をなで下ろした。それで、今回富岡さんに連絡しましたのは、今度開催する親睦会についてです。親睦会？川上さんはそうして詳細について話し始めた。今回富岡さんをはじめ大変お世話になりました。ぜひ今後とも良い関係性を築けていけたらと思いまして、富岡さんもお時間あれば来てください。なるほど、そういうことでしたらぜひ参加させてください。俺は2つ返事で了解した。久しぶりに川上さんに会えるのも嬉しかったし、他企業の人と会って刺激を受けたいと思ったからだ。親睦会は次の日曜日に自然公園で行われた。
都会のオアシスとして設計されたこの自然公園では、景観を楽しめるほか、スポーツやバーベキューを楽しめるスペースが準備されている。いやー、たまにはこういうのもいいですね。川上さんは先ほど焼いた牛肉に舌鼓を打ち、顔をホクホクさせている。川上さん、さっきから肉ばかり食べ過ぎですよ。いやー、僕は肉がないと生きていけない人ですから。それに富岡さんがどんどん焼いてくれるのが悪いんですからね。二人でたわいのない会話をしていると、向こうから恰幅のいい男性がやってきた。ちょっと失礼。君が富岡さんかな？ああ、山部部長。富岡さん紹介しますよ。山部さんは川上さんの直属の上司で営業部長をやっているらしい。今日はラフな服装でバーベキューを大いに楽しんでいるようだった。はじめまして、富岡と申します。挨拶が遅れてしまい失礼しました。軽く挨拶を交わすと、山部さんはカラカラと笑った。いやいや、僕もさっき到着したものですから、富岡さんの活躍は彼から聞いていますよ。代理店とのセッションも積極的に進めてくれたそうで、とても助かりました。さすがですね。いえいえ、川上さんや皆さんのおかげですよ。こちらこそありがとうございます。山部さんはにんまりと笑う。俺も笑い返してみせたが、どこか心ここにあらずな雰囲気だ。山部さんと話をしていると、ふとその後ろに女性が立っている。その方は？ああ、これは娘のアリサです。挨拶しなさい。こんにちは。アリサさんは促されるままおずおずとうなずいた。彼女は白いワンピースを着て、見たところまだ何も食べていないようだ。ははは、すみませんね。娘はいかんせん世間知らずなもんで。おお、大山さん、来られていたんですか？山部さんは僕の向こうに知り合いを見つけたのか、会釈してさっさと行ってしまった。川上さんがお手洗いで席を外してしまったので、俺はアリサさんと二人きりになった。彼女は紙皿も持っておらず、テーブル周りを少し片付けたり、ゴミを捨てたりして、なんとなく所在なさげなようだった。アリサさんはこういう親睦会は初めてですか？俺はひとまず声をかける。はい、今日は父に誘われて。お父様と仲がいいんですね。僕も姪っ子がいるんですが、なかなか心を開いてくれなくて、お父様はとても喜んでるんじゃないかな。彼女はコクコクとうなずくばかりで、あまり俺の顔も見ようとしない。私、何かお手伝いを。ああ、いいんですよ。ワンピースが汚れてしまいますし。でも、もしよかったら、そこの紙皿を取ってくれませんか？後でみんなに焼いた肉や野菜を配りましょう。そう促すと、アリサさんは静かに紙皿をまとめ、一枚ずつ配膳していってくれた。アリサさん、丁寧ですね。仕事もきっと丁寧なんでしょうね。いえ、私は、富岡さんはずっと焼いていて、熱くないんですか？ああ、大丈夫ですよ。僕、最近キャンプにハマってまして、火を扱うのは慣れてるんです。彼女があまりにも話さないので、俺はついつい自分のキャンプの話を延々と彼女に聞かせてしまった。富岡さんは普段どんなお仕事をされているんですか？僕は自社で開発している化粧品の営業をしています。それで最近お父様の会社と共同開発させていただいて。お化粧品の。まあ珍しいですよね。みんなびっくりするんです。確かに社内には女性が多いですが、商品を使っている男性もいますし、性別問わずチームの一部なんですよ。そうなんですか。
僕はうちの商品がとても気に入っていて、もっとみんなに知ってもらいたくて、今若い人向けの企画を考えているんです。炭がパチッと音を立てる。最近はパーソナライズな化粧品が増えてきましたし、アリサさんにもいつかうちのものを使ってもらえたら嬉しいなぁなんて。さあ、そろそろ焼けてきましたよ。俺は盛り付け用のトングを取り、配膳された皿に肉野菜を盛り付けようと動くと、あ、ごめんなさい。アリサさんが近くで待機していたことに気づかず、体をねじった時に彼女にぶつかってしまった。高いヒールを履いているせいでバランスを崩したようだ。すみません、気づきませんでした。お怪我はありませんか？いえ、大丈夫です。尻餅をついた彼女に手を貸すと、彼女はとてもびっくりしてきょとんとしている。そしてすみませんと恥ずかしそうにそれを受け取った。お洋服汚れていませんか？もし泥などついていたらクリーニングを。いえ、そこまでは。彼女が大声で止めるので、俺は思わず手を引っ込める。二人の間にしばらく沈黙が流れた。富岡さん、私。アリサさんがうつむいたとき、向こうから山部さんの声がした。富岡くん、こっちに来てくれ。あ、はい、今行きます。俺は気まずくなって焼いていた肉を早々に片付けると、付近で手を拭きながらアリサさんに駆け足で告げた。知らない人が多くて気を使うかもしれないですが、楽しんでいってくださいね。ああ、この野菜いい感じに焼けてるのでどうぞ。彼女の紙皿に焼けた食材を乗せると、俺は早々にその場を後にした。そんな親睦会から数日後、俺は商品開発の打ち合わせのために川上さんの会社へ出向いていた。会議室で待っていると、そこに山部さんが現れた。これは富岡くん、久しぶりだね。山部さん、どうしてこちらに？いろいろと事情があって、川上くんには別の部署に移ってもらうことになったんだ。これからよろしく頼むよ。そう言うと、山部さんは会議室の椅子にどかどかと座った。そうだったんですか。よろしくお願いします。川上さんからはそんな話は一度も聞いていない。俺はなんとなく胸騒ぎがするのを横目に山部さんと打ち合わせを始めた。以上で今回のミーティングは終了とさせていただきます。次回の議題は追って議事録とともに共有します。会議終了後、オンライン設備を片付けていると、山部さんが俺に声をかけた。富岡くん、アリサを覚えているかい？はい、親睦会の時に一度お会いしました。あれ以来アリサが君のことを痛く気に入ってしまってね。はい？意味がわからない。彼女とはただ俺が一方的に話していただけだ。親睦会の後、ずっと富岡くんのことばかり話しているんだよ。君って意外に隅に置けないんだね。いえ、そんな、俺は別に何も。アリサは人を選ぶんだ。父親としてもその辺の馬の骨と一緒になられたら困るんだがね。富岡さんなら仕事ぶりもそばで見ているし、誠実で素直だし安心だよ。どうにも山部さんは、俺がアリサさんを口説いたように感じたのだろう。山部さん、俺はそんなつもりは。富岡くん、娘と付き合うのはどうだい？無論婚約者として。まずいことになった。ちょっと待ってください。俺は結婚とかそういうのは。とっさに言い訳を探そうとするが、あまりに突発的なことでうまく言葉にならない。そうなのかい？
富岡くんは普段人にいい顔をしながら、人の行為は随分存在に扱うんだな。そうではなくて、俺は気分を害さぬよう言葉を選んで断ったが、山部さんは沈んだ雰囲気を隠さない。君がそんな冷たい人間だとは思わなかったよ。そんな人間が人を感動させられる商品なんか作れるのかい？この企画、本当に君が考えたのかい？山部さんがあまりに食い下がるもので、俺は何も言えなくなってしまった。それ以来、山部さんは断るごとにアリサさんの話を持ち出してくる。アリサはいつも家にいるのに、この前アウトドアショップに行ったそうだよ。富岡くんの影響だろうね。そうですかね。最近アウトドアが流行っていますから。そんなに必死に否定しなくても、富岡くんは冗談が通じなくて困るよ。アリサが聞いたら悲しむだろうな。このままではプロジェクトが進まないので、俺はその都度適当に流してきたが、その度山部さんが機嫌を損ねる。同僚は俺に同情するやら冷笑するやらで、会議の時間がだんだんと億劫になってきた。山部さんとの仕事が始まって数週間が経ったある日、俺は部長に呼ばれ会議室に案内された。そこには山部さんとアリサさんが待っていた。俺がアリサさんを見やると、おずおずと俺を見つめている。案件についてでしたら昨日メールで。いや、ここにアリサがいるんだ。案件のことじゃないって分かっているだろう。山部さんはいつになく深刻な面持ちだ。富岡くん、娘と付き合いなさい。もちろん結婚を前提にだ。俺は思わずアリサさんを見やるが、彼女は何も答えない。沈黙した空気の中、山部さんが口を開いた。君は何か勘違いをしているようだが、これはれっきとしたビジネスだよ。うちの会社とこれからもいい関係を築くためにも、君が一肌脱ぐべき時なんじゃないかい？と言いますと？この案件には5億の予算がかかっている。君がちょっと誠意を見せれば、お宅に入る利益も少しは上乗せしてやるし、今後の案件としても影響が出るだろう。それともなんだ？娘に何か文句でもあるのかね？山部さんは机の端を指でつきながら苛立たしい様子で続けた。山部さんには大変お世話になっています。ですが、こういったお話は受け入れられません。ああ、そうかい。君は本当に冗談が通じなくて困るよ。山部さんはおもむろに立ち上がると、俺のそばに来てささやいた。君、親睦会の時、アリサと一緒にいただろう。取引先のマナ娘に手を出したなんて言いふらしたらどうなると思う？俺はたまらず言い返す。俺はそんなことはしていません。彼女に聞いてくれればわかるはずです。真実なんてどうでもいいんだよ。君がアリサと一緒にいたのを見た証人もいて、父親が進言している。火のないところに煙は立たぬと言うからね。手の中の汗がジメジメとする。君の仕事ぶりには感心しているよ。面倒事を何でも引き受けて人にもすぐ好かれる。噂を流して5億の案件を立ち消えさせたくなかったら、君に選択肢なんかないだろう？息がしづらい。足から血の気が引いていく。目の端に映った山部さんのつま先を見つめながら、俺は声を絞り出した。すみません。アリサさんにも申し訳ないのですが、俺には地元に婚約者がいます。
結婚を申し込むことはできません。俺の幼なじみだ。おしゃべりな俺とは違い、彼女は昔から無口で本を読むのが好きな子だった。彼女は地元で看護の仕事をしていて、俺は営業部長になったら結婚を申し込もうと考えています。小さい頃からずっと一緒だった彼女のことを裏切ることはできません。言い切ってから俺は佇まいを直した。どうかこれからも変わらないお付き合いをさせていただけたらと思います。こんなことはもうやめてください。アリサさんが見るからにがっかりした顔をして俺を見つめている。山辺さんはふんと鼻を鳴らして地を這うような声で告げた。小さい会社のくせに接待の一つもできないのか。もういい。これ以上オタクとの取引はなしだ。アリサ、帰るぞ。そう言い放つと乱暴にドアを開け放って出て行ってしまった。俺は足元がガラガラと崩れるような気がした。数日後、俺は社長の命で改めて山辺さんの会社に向かった。会議室では山辺さんとアリサさんが待っていた。山辺さんに至ってはニヤニヤと笑っている。早かったですね。社長にこっぴどく叱られたんですか？でもこれで態度を改めて付き合う気になりましたか？山辺さんのそばでアリサさんが不安げに俺を見つめている。いいえ、今回の案件はこちらの意向で中止になりました。また、御社とは今後の取引も中止にさせていただきます。はあ？山辺さんが俺に詰め寄る。お前、土地狂ったのか？平社員にそんな権限があるわけないだろう。それに、うちがその気になれば弱小企業なんかすぐに。その件につきましては、代表も承諾済みです。代表は御社の社長とは幼なじみですから。なんだと？山辺さんは気づいていないようだが、うちの会社はもともと老舗である大手化粧品会社の子会社だ。創業100周年を超える会社で経験を積んだ後、子会社の代表に抜擢され、代表同士の縁で今回の共同開発が実現していた。山辺さんはそういった関係性が把握できておらず、ただ自分の利益欲しさに先走ったのだろう。今回のことについては全て報告させていただき、今日意見を提出したと聞いています。もうすぐここに社長が来られるでしょう。山辺さんの顔がみるみる青ざめていく。はは、君は本当に冗談がわからないんだね。あんなのジョークに決まっているじゃないか。今時の若者は何でもハラスメントだって本当に呆れるよ。そうでしょうか。アリサさんは本当にそう思っていますか？アリサさんはびっくりと体が震えた。アリサさん、あなたが僕を気に入ってくれていることは嬉しいです。ですが、こんなやり方で本当に僕と結婚しようと思っていたんですか？いえ、私はアリサさんは口ごもる。大方、父親が自分の仕事のためにと娘を引っ張り出したのだろう。僕よりもあなたに似合う素敵な方がこの世の中にはたくさんいます。彼女は今にも泣き出しそうな顔で俺を見つめる。だけど、何をするにも受け身で、自分で自分の価値を悪用して人にこんな真似をしているうちは、そんな人には出会えませんよ。彼女は図星をつかれたのか、肩を震わせながら頭を下げた。富岡さん、本当にごめんなさい。バカだな。アリサもそんなに本気にならなくたって取引のことは。案件については新しいパートナーと契約しました。もう決めたことですから。はあ？それは一体どういうことだ？
勝手にうちとの取引をなしにするなんて誰のおかげで売れたと思ってるんだ。それを山部さんに伝える理由はありません。今日はこれにて失礼します。そうして俺は早々に会社を後にした。数年後、この秋 H 乳業との共同開発したモルテは最近ますます売り上げを伸ばしている。富岡さん、これ全部企画書ですか？ああ、昨日百貨店の海外コスメ店に行ってな。アイディアの宝庫だったよ。企画書の束をまとめながらスケジュールを確認していると、ふとギュッテのポスターが目に入る。あれ以来、川上さんにも会えていない。社長の話によると、山部さんは娘のことについて公にはならなかったものの、厳重注意の後、平社員に降格され、今はおとなしくしているのだそうだ。コネで採用されたアリサさんは会社を離れ、今はどこで何をしているのかわからずじまいだという。俺はというと、この秋から営業部長に昇格し、新しい企画を任されることになった。富岡さん、やっぱすげえっすわ。俺も頑張ります。デスクに戻っていった部下を見やりながら、俺は鉛筆を取り出した。他者とのつながりも大事だけど、やっぱり俺は愚直にコツコツやるこのやり方が気に入っている。さあ、やるぞ。袖をまくり、意気揚々としながら、俺はデスクに向かった。